こんにちは、いかまるです。今日も南の伊豆にやってまいりました。つい最近13度の潮が入ってきまして、ちょっと、釣れない時期がありましたが、今日はちょっと水温上がってきたので、調整しております。今日もキロオーバー目指して頑張ります。始まるよえ取れてないとかあり。
ほらほうだろうな。うわあ、あれがまずいな。これでかいぞ。いけない。いけるか。お、よっ。ちっちゃ。言うわ。よっ。うわっ。まあ、こんなんばっかりか。なんだこれ。
嫌いやな。見ていけんのんか。赤を手前で入れたらいいの。どっかな。よっと。かけた。
アフリカ。いや。しゃ。不思議な。まだアジク4ですか。